さあマルフェスオンラインパート6新製品コーナー、早速解説をしていきたいと思います。最初の製品はこちらです。はい、出ました。次世代電動ガン URGI11.5 インチモデルとなります。今年の2月に発売しました次世代電動ガン URGI ソップモッドブロック3の全長が短いバリエーションモデルとなります。ここでね、賢明な皆様は10.3 インチじゃないのって疑問が湧くと思います。確かにね、米軍の特殊部隊の CQBR といえば 10.3 インチが標準なんですけども、ではなぜ東京マルイは 11.5 インチなのかというと、前作でもね、監修でお世話になりましたザ・鉄砲ブログのジエンさんの情報をもとに、グリーンベレー隊員の証言から 10.3 インチと 11.5 インチの命中精度を比較する試験で、どうやら 11.5 インチの方がね、結果が良かったみたいなんですよ。なのでこれから来るであろう 11.5 インチを先取りして、今回は 11.5 インチを製品化いたしました。なんといっても特徴はガイズリータイプの 10.5 インチ SMR M-LOCK DDC 仕様のハンドガードを標準装備しております。 11.5 インチのバレルはアルミ切削製です。こちらにね、比較用の次世代電動ガン URGI ソップモッドブロック3を用意いたしました。こんなようにね、比べてみるとこんな感じで全長がね、短くなっているのがお分かりいただけるかと思います。短い分ね、非常に取り回しがしやすくなっております。あとはね、この部分 M-LOCK のこの取り付けスペースがね、5つなんですよね。で、このこちらの URGI ソップモッドブロック3はね、7つなんですよね。2つ減るだけでもね、だいぶ印象が変わるかと思います。どちらにしてもね、共通して言えるのはやはりハンドガードがね、非常にスリムということですね。ちょっと見づらいんですけども、ハンドガードのね、中にありますロープロファイルガスブロックもね、アルミ切削で再現してあります。そして M-LOCK レールは黒色のね、753のスロットが各1枚ずつ同梱していますので、好きな位置に取り付けることができるようになっております。なのでね、オプションパーツ等の拡張性もね、バッチリですね。そして今回の注目ポイントはこのストックですね。新規製作しました STR タイプのストックを装備しております。今までのね、クレーンタイプストックとはガラリと印象が変わりますね。使用するニッケル水素ソップモッドバッテリーに対応させるために STR タイプのストックをね、丸いアレンジしてあります。ポジションは縮めた状態から再延長した状態まで6ポジション、今のようにポジショニングレバーで調整して、このポジショニングストッパーでね、不意に稼働しないためにロックがかかるようになっております。そしてね、左右に QD スリングスイベルがついているんですけども、まあついてるというかですね、実はこれ入れ替えができるようになってましてね、好きな位置に入れ替えができるようになっております。なので非常にね、使い勝手がいいのも魅力的ですね。バッテリーはこのバットプレートを外してインします。外し方はこのね、バットプレートの下にあるこのダミーのネジを押して、ちょっとこう上にずらすと外れるようになっております。そしてこのね、ダミーカバーを外してもらって、ここにバッテリーが入れるようになっておりますね。こうやって戻します。こんな感じですね。非常に構えやすい形状でね、肩にフィットしますので、今までのクレーンストックとはまた違うね、使い心地になっているのも大きな魅力の一つですね。あとは URGI ソップモッドブロック3との共通パーツですね。ガイズリータイプの DDC エアボーンタイプチャージングハンドル、マティックの BUIS タイプリアサイトですね、KC タイプのフリップアップフロントサイト、フラッシュハイダーはシュアファイアホープロングタイプですね。ベースとなっているエアソフトガンは次世代電動ガンの URGI ソップモッドブロック3なので、もうね、性能に関してはね、もう今更言うまでもありませんね。マガジンは装弾数82発のマガジンが標準装備。もちろんね、次世代電動ガンの M4K マガジンならすべて互換性があります。さあ、紹介してきました新製品次世代電動ガン URGI11.5 インチモデル。肝心のね、発売日なんですけども、現時点ではね、まあ年末を目指しておりますと、ちょっとお伝えしたいなと思います。合わせてね、価格なんですけども、
こちらはちょっとね、今現在ちょっとまだ未定となっております。また発表できる、ね、段階が来ましたらお伝えしたいと思いますので、今しばらくお待ちください。さあ、これからの時期も踏まえてオールマイティで楽しめる電動ガン、新製品次世代電動ガン URGI11.5 インチモデル、ぜひね、期待していただけたら嬉しいなと思います。よろしくお願いします。お待たせしました。次の新製品はこちらです。エアリボルバープロ SAA45 5と2分の1インチシングルアクションアーミー45口径の通称アーティラリーモデルとなります。さあ、未だかつてね、この SA45 をね、エアコッキング式のエアソフトガンで発売しようなんてね、誰が思ったでしょうかね。今までありそうでなかった製品、そういう意味では東京マルイの新たなるチャレンジ製品となります。カテゴリーはエアリボルバーシリーズとなりますので、BB 弾の威力も 0.135 ジュール以下となります。対象年齢は10歳以上用の製品となります。今回製品化したモデルはシングルアクションアーミーでも特に人気の高い45口径のセカンドジェネレーションモデルをセレクトしてあります。そしてその中でもバレル長がね、5と2分の1インチのいわゆるアーティラリーを製品化しております。一口にね SAA といってもね、口径違いやバレルの長さの違いとね、数多くのモデルが存在します。アーティラリーってね、なかなかこう聞きなじみのない言葉かもしれないんですけども、アーティラリーはね、バレル長が5と2分の1インチで砲兵用のね SAA の愛称なんですね。ちなみにバレル長が7と2分の1インチでね、騎兵が持つ SAA がキャバルリーって呼ばれていますね。あとね、45口径のね、この民間モデルの SAA をねピースメーカー、まあ、P 名とか呼んだりするんですけども、もうね、本当ね、初めて聞くとね、こうなんだろう、呪文のようなね感じに聞こえるんですけども、でもどうです、こういう話を聞くとね、だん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 ね、このシングルアクションアーミーの世界にね、魅力を感じてくるようになりませんかね。パワーソースはコッキング式です。ハンマーを起こしてトリガーを引くと一発発射します。念のため言いますとね、ダブルアクションではありません。 SAA の名前の由来の通りシングルアクションとなります。なのでね、撃つたびにハンマーを起こす必要があります。そしてこのカートにご注目ください。ご覧のようにね、非常にリアルに 45LC 弾を再現してあります。ライブカート方式というのがね、この製品の大きな魅力の一つでもあります。 SA45 専用のカートリッジとなりますのでね、他のエアリボルバーシリーズには使用することができません。今回このカートを製作するにあたって特許を申請中となっております。詳しいことはね言えないんですけども、全体はプラスチックなんですけどもね、中にダイカストパーツを使用しておりますので、一発が非常に重みのあるカートになっております。そしてね、 BB 弾はこのカートのこのブレッド部分にね一発装填します。 SA45 はね、このシリンダー部がスイングアウトしません。ではどのようにねカートを装填するのかというと、この右側にあるねゲートを開けて、ここからカートの装填と廃棄を行います。今ねハンマーダウンしている状態で、このゲートをね今ちょっと開けてみたいと思いますね。こんな感じです、はい、で今当然ねカートは入っていないんですけども、ご覧のようにねシリンダーがずれてるのがわかるかな、こんな感じ でちょっとずれてるのでカートを入れることができません。じゃあどうするのかというと、本物同様ねハンマーをハーフコックさせます。カチッという音がしてトリガーがねこう少し前に動きます。ちょっとねやってみます。こんな感じで、このハーフコックについてはね後ほどもう少し詳しいお話をしたいと思います。そうするとねシリンダーがご覧のようにフリーとなりね、このように自由に回転します。
これいい音がしますね。これねカチカチカチってね。でこの状態でこのシリンダーの穴の位置に合わせてカートを一発ずつ装填していきます。こういう感じですね。あの今ねあの BB 弾は当然入ってませんのでねカートだけ入れていきますよ。こうやってね今3発これで4発目ね、このカチッっていうのがねいい音ですね。これね、はい、で6発入れたらゲートを閉じます。で現状ねまだハンマーがハーフコック状態なのでこのようにねシリンダーが回転するんですよ。こういう感じでねこれ何気なくやってるんですけどあのねこれがこんなに軽やかにね回転するエアソフトガンはこの東京マルイのねエアリボルバープロ SA45 がね、多分初だと思いますよこれ。そしてこのハンマーを今度はフルコックさせるとロックがかかりこれで発射状態となります。これでね撃てるようになるんですけども今BB 弾が入ってないのでねちょっと一発空撃ちしてみたいと思います。はいこんな感じで今仮に6発撃ち終わったとして先ほどと逆の工程でね、ハンマーをハーフコックにしてゲートを開いてで、銃口を上にしてというんですかね上にしてもらうと弾がこういった形でシリンダーを回転させながら、弾をこういうふうにね抜いていくと。でここにね、エジェクターというのがこれねあるんですけどこれを例えば押してもらったらカートがねこうちゃんと取り出せるようにもなってますね。こうやって押すとこれがねこんな感じでよいしょこういう感じですね。これにもなっております。このねこの一連のアクションがねもうこのシングルアクションアビーの醍醐味なんですね。これが醍醐味となっております。さあね先ほどお話ししたハーフコックについてね本物もね実はすごく特徴があるので少しお話をさせてください。実は本物のね SAA はハンマーダウンの状態からフルコックするまでにね、分かりやすく言うと4回音がします。例えばここに用意したね現代のリボルバーの代表であるパイソンとかはこのハンマーダウンの状態からねこのカチッとこの1回でこうフルコックになるんで音はカチッっていうね1回なんですよ。なのでフルコックとねハンマーダウンの状態で2ポジションっていう感じになるんですけど実は SA はねカチッカチッカチッって4回音がしてフルコックになるのでハンマーダウンの状態を含めると5ポジションとなります。これはあくまでもね一般的に言われていることなんですけどもちょっとね口では分かりにくいのでここにね私物をちょっと私物なんですけど用意いたしました。これでねちょっとやってみます。これは本物ではありませんよ。これでねちょっと見てもらいたいと思うんですけどまずこんな感じでこれが今ねハンマーダウンの状態です。でここから勝ちいきますよ。1つ目これ今ので、2つ目これはいで3つ目これで4つ目でフルコックと。なのでこうね最初のハンマーダウンの状態を含めると5ポジションになるんですけどじゃあねどのポジションがハーフコックなのかというともう一回ちょっとね戻してますけどね最初のねこのこれ勝ちこれはセーフティーコックなのでその後に続くね2回目の勝ちいきますよ。これがねいわゆるハーフコック状態となります。この時にね言った通りシリンダーがすごくフリーになってカートの装填や排気が行える状態になります。で実はこのね後の3回目の勝ちこれがね特に名称がないというかなんて呼ばれるのかちょっとわからないんですけどこの状態だとシリンダーが回転しなくなります。でこの最後のねこの勝ちがフルコックとなります。実はね諸説あるみたいなんですけど
あのね、もう一回持つ、諸説あるみたいなんですけど、最初のね、このセーフティーコックからその後の3回のカチッカチッカチッっていう音がね、実はコルトってね、聞こえるらしくてね、まあコルトバーン、コルトバーンみたいなね、なんかそういうのを意識して設計したっていう、まあ、あの説もあります。なのでね、その3回目の価値はそれを聞かせるためだけにつけたっていうね、説なんかもあります。今これちょっとやってみましょうか。コルト聞こえるかな、ちょっと諸説あるんですよ。これいきますよ。コルト聞こえるかな、自分が言ってるからそうなっちゃうかもしれないんですけど、まあね、いろんな話聞くとね、奥が深いですよね。奥が深い。東京マルイの SA45 には最初の勝ち、つまりセーフティーコックがありませんので、ハンマーダウンの状態から3回カチッカチッカチッでフルコックとなります。本物にあるね、1回目の勝ち、すなわちセーフティーコックがない代わりに、東京マルイの SA45 にはマニュアルセーフティーが搭載されております。それがね、こちらなんですけども、わかるかな、こちらですね。極力目立たせないように工夫してあって、これです。実はこれ、このネジ、あのね、非常に小さいんですけど、これがマニュアルセーフティーとなっております。フルコックの状態の時のみセーフティーが押せるようになっております。今押してみますね。よいしょ、はい、こんな感じで今押しました。わかるかな、こんな感じでね、少し飛び出るんですけどね、わかるかな、飛び出てますよね、こんな感じでね。反対側から見るとこういった形で少しこうね、へこんでるかと思います。わかりますかね。じゃあこれをね、今戻したいと思います。少しね、ハンマーをこう引き気味にして戻してもらう感じになります。あと入れる時もね、少しちょっとハンマーを引き気味にしてもらうと入れやすくなっております。さあ、そしてなんとこの SA45、可変ホップ搭載となっております。エアリボルバー初のね、可変ホップ式ですよ皆さん。このシリンダーのね、前方部分にホップ調整用のダイヤルがあるんですけどもね、先ほどお話しした通りね、このシリンダーがスイングアウトしませんので、ホップ調整用のダイヤルをね、指で回すことがちょっとできません。従いましてマイナスドライバー等をね、使用してホップ調整ができるようになっております。通常ね、使用する BB 弾は10歳以上用製品で使用する重さ 0.12g の BB 弾です。例えば雰囲気に合わせて、その室内で撃つときはね、銀弾の銀色をした 0.12 弾とか、例えばあと外で撃つときはね、パーフェクトヒットのバイオの 0.12 弾をおすすめするんですけども、可変ホップが搭載されておりますので、本当ね、15メートル程度の、まあ、距離であれば 0.2g の BB 弾も使用することが可能となっております。まあ、例えばね、家の中とか本当に短い距離のターゲットを撃つのであれば、 0.2g の、ね、BB 弾もチョイスできる設計となってるんですよ。さあね、先ほどもお伝えしましたけども、エアリボルバーなのでパワーソースにね、ガスは使用しません。そのためね、構造上どうしてもグリップ周りは多少デフォルメされております。少しね、大きくなっております。なのでリアルグリップは装着することができません。そして BB 弾の威力は青少年育成条例に適合しました 0.135 重量以下となっております。ここはね、誤解のないようにもう一回言っておきますね。この新製品 SA45 は BB 弾の威力でいうと 0.135 重量以下となるので、カテゴリーでいうとね、対象年齢10歳以上の製品となります。なんだってこのね、配信を見てゆくゆくは威力を上げて18歳以上のなんか製品も発売するのかなんてね、こう期待される方もいるかと思うんですけども、構造やね、その強度の問題、まあ、あと自主規制等でね、いろいろと僕らも検証させてもらったんですけども、残念ながらこのエアリボルバープロシリーズはね、今後も 0.135 ジュール以下の対象年齢10歳以上のカテゴリーで発売していくこととなると思います。
ハンマーのみでねホッキングしますので、実際上でもねハンマーを置く際には少し力が必要となります。でもね、慣れてくればねファニングもできるんですよ。本当ね、トリガーを引きっぱなしでハンマーのみの操作でね弾を発射することもできます。まさにエクスペンタブルズ。ただね、その際にはねこうハンマーでこうちょっと手をね挟んだりする恐れもありますので、操作には十分お気をつけください。やっぱり基本的な動作はねハンマーを指で起こして打つ、これが基本となります。さあ、いろいろとご紹介してきました新製品エアリボルバープロ SA45 5/2インチ、通称アーティラリーモデル。皆さんのね期待がこうすごく高まる中で、さらに見せちゃおうかな。はい、出ました、ドンですね。このようにねブラックモデルだけじゃなくてシルバーモデルも用意してあります。これでまた皆さんねさらに一段とわーってなったんじゃないんでしょうかね。どうですか。さあ、あとはね気になる発売日なんですけども、こちらのねシルバーモデルとブラックモデルがちょっとね同時発売かどうかはこれからのちょっと調整になるとは思うんですけども、だいたいイメージですよ、イメージ今年の12月からね、そうだな、来年の2月頃までにはね、まあ、本当に目安ですよ、ちょっとね発売できたらいいなって思っております。もちろんねスペアカートリッジも別売で発売をいたします。さあ、そしてね皆さん肝心の価格なんですけどもね、ごめんなさい、まあ、正直言ってちょっとねお安くはないです。その使用部分にね金属を使用したりカートリッジにも非常にこだわっております。こちらにねあります、これねエアリボルバーね、これだいたいこれがね、4980円税別で販売をしているんですけども、そうですね、だいたい倍くらいの価格にはちょっとねなってしまうかなと思っております。BB 弾の威力とかね本当に対象年齢10歳以上のレベルではあるんですけども、価格はねちょっとお高めになりそうな感じです。ただし今後もねいろいろなラインナップを予定しております。もちろん自社関連工場等で生産するメイドインジャパン製ですからね、そういった部分ではねもう期待が高まるかと思います。さあ、ご紹介してきました新製品ね、エアリボルバープロ SA45 5/2インチ、通称アーティラリーのブラックモデルとシルバーモデル、ぜひねぜひご期待ください。さあ、次はオプションパーツの新製品を紹介していきたいと思います。それがこちらですね。はい、出ました、ニュードットサイト MTD となります。ねご覧のようにマウントの取り付け用のネジピッチが T1 規格のニュードットサイトとなります。本体はアルミ製、本体の下はね高さが変えられるように QD レバー付きのハイマウントかネジ式のローマウントに交換ができるようになっております。なのでね 20mm レールにも簡単に装着が可能となっております。ドットのサイズは 3MOA、 ドットの明るさは8段階の調整が可能となっております。最も暗いレベルではナイトビジョンにも対応しております。本体のオンオフは上部にあるこの2つのボタンです。暗闇でのね使用を想定してどちらを操作してもオンオフができるようになっております。オフの場合は2秒以上の長押しとなります。あとは電源をオンした時にね前回の明るさでドットが点灯するメモリー機能付き、あとは約4時間の無操作で自動的に電源をオフにするためスイッチの切れ忘れによる電池の消耗を防止いたします。使用する電池は CR2032 を1つ、さらにガラスレンズ保護用の厚さ2mm ポリカーボネート製のレンズプロテクターも付属します。
あとはゴム製のねビキニキャップも付属します。さあ東京マルイ純正ドットサイト MTD、 気になる発売時期と価格なんですけども、ごめんなさい、現在はちょっと未定となっております。さあオプションパーツの新製品ニュードットサイト MTD、 ぜひよろしくお願いします。さあもう一つのねオプションパーツの新製品を紹介していきたいと思います。それがこちらになりますね。どん出ました、電動コンパクトマシンガンスコーピオンシリーズ用80連スペアマガジンとなります。すでに発売されてるんじゃないのって思われる方いるかと思うんですけども、実はねこの製品ありそうでなかった製品となります。この形状からねお分かりかと思うんですけども、電動コンパクトマシンガンスコーピオンモッド M やねスコーピオンモッド D に装着されているマガジンの形態となっております。今ご紹介した2機種スコーピオンモッド D とスコーピオンモッド M には初めからねそれぞれ260連射マガジンが標準装備となっているため、オプションパーツとしては260連連射マガジンしかね発売されていないんですよ。で例えばスペアマガジンをね使用したいなってなると、スコーピオン用のね58連スペアマガジンしかなくて、それだとね、段数も少ないですし、何よりも装着した際のねイメージが変わってしまうという難点がありました。そこでこの80連スペアマガジンを発売いたします。ただしね色はこのブラックのみとなります。スコーピオンモッド M もしくはスコーピオンモッド D を使用されている方にはねもう望んでいた商品かもしれません。もちろんスコーピオン VZ61 にもね装着が可能ですから、スコーピオン使いの人はねぜひ購入していただけたらなと思います。さあオプションパーツの新製品スコーピオンシリーズ用80連スペアマガジン、気になる発売時期なんですけども、これはね実はそんなに遠くない時期に発売をしようかなと思っております。価格はメーカー希望小売価格2200円税別となります。サバイバルゲームのねインドアアウトドアに限らず活躍できる電動コンパクトマシンガンスコーピオンシリーズ、ぜひねこの80連スペアマガジンもねアイテムに加えてみてはいかがでしょうか。よろしくお願いします。さあね皆さんどうでしたでしょうかね。今回も2機種オプションパーツを含めると4つのね新製品をご紹介させていただきました。次世代電動ガンの URGI11.5インチ、エアリボルバープロ SA45 アーティラリーブラック&シルバーモデル、オプションパーツのニュードットサイトの MTD、 そしてオプションパーツスコーピオンシリーズ用80連スペアマガジンとね、もうどれもね魅力ある商品で、もう発売がまだかまだかみたいなね、そんな多分テンションが高まってるんじゃないのかなと思いますけども、この後ね引き続き射撃コーナーの映像もねご覧いただきたいと思いますよ。みんな多分ねそれ見たいんじゃないのかなと思っております。じゃあねあんまり僕ベラベラ喋るよりも早くその映像をね見たいと思いますので、早速行ってみたいと思います。じゃあ射撃コーナー行ってみよう。さあ皆さんこんにちは。早速ね新製品の射撃シーンをねご覧いただきたいと思うんですけども、さあねいつもの場所に来てるんですけど、ご覧の通りねちょっと今回は趣を変えてアウトドアでねいつものレンジがないんですけど、こんなね自然の中でちょっとやってみたいと思います。じゃあ早速行ってみましょう。さあ最初の新製品はこちらですね、次世代電動ガン URGI11.5インチとなります。バレルの長さが 11.5 インチとね非常に取り回しのしやすい長さになっているのが特徴です。さらにこのストックですね STR タイプ、これをね丸いアレンジしてありますので、こう肩に当てた時にね
非常にフィットしてとても使いやすいコートになっております。そしてこれですよ、ドットサイトの新製品 MTD を装着してあります。今はねご覧の通り QD レバー付きのねハイマントで今載せてはあるんですけども、これをねネジ式のローマントにもね、交換することが可能となっております。かっこいいでしょ。ドットは8段階の調整が可能となっております。本体のね上部にオンオフのスイッチがあるんですけども、暗闇でのね使用を想定してどちらを操作してもオンオフができるようになっております。ガラスレンズ保護用のポリカーボネート製のねレンズプロテクターも付属しているので安心です。じゃあね早速打ってみたいと思います。マガジンをセットしてね、ちょっと今ね風が結構ね強く吹いてます。打ちます。こんな感じでちょっとね外しちゃいましたけども、非常にね僕の腕は良くなかったけどこの MTD はすごく狙いやすいです。そしてこのねストックも非常にフィットして素晴らしいものだと思います。さあ新製品の次世代電動ガン URGI11.5インチ、ぜひねよろしくお願いします。さあ次の新製品はこちらですね、エアリボルバープロ SA45 5と2分の1、通称アーテラリーモデルブラックタイプです。まさかのねエアリボルバーですよ。早速ね撃ってみたいと思うんですけども、この SA45 アーテラリーは可変ホップが搭載されておりますので、今回はね 0.2g のパーフェクトヒットバイオ BB 弾を使用したいと思います。じゃあ早速打ってみましょう。素晴らしいね。さあこんな感じでね撃ってるシーンをご覧いただきました。冒頭でも言った通りね、今回使用した弾は 0.2g のパーフェクトヒットバイオ BB 弾 0.2g だったんですけども、もちろんねこちらにあります 0.12g のねパーフェクトヒットバイオ BB 弾も使用することができます。さあ期待の高まりますね新製品エアリボルバープロシリーズ SA45 5と2分の1インチ、通称アーティラリーのブラックモデルとシルバーモデル、ぜひねご期待ください。さあね、以上をもちましてマルフェスオンラインパート6が終了となります。ご覧いただきねありがとうございました。またね近々お会いしたいと思います。まあそれまでねしばしのお別れです。僕の大好きな言葉コンクリートウエスタン、グッバイ、さよなら。